単身高齢者の3人に1人が賃貸暮らしという現実から出発し、なぜ賃貸分譲戸建てという住宅すごろくが崩れたのかを解説。マンションを買った人にも忍び寄る。管理修繕積立金のリスク、50代からの住み替えのタイミングと資金計画、そしてついの住みかを選ぶ前に整理すべき3つのトイレ誰と住むか、資金の出口戦略、地域とのつながりを公的統計とともに具体的に紐解きます。詳しくは充実の本編で。対の住みかを私たちはどう選び直せばいいのだろうか。一つずつ順を追って考えていきたい。